こんにちは。9月からスタンフォード大学の博士課程に進学します。あやこです。4歳の子供の子育てもしています。アメリカ在住です。このビデオでは皆さんからの質問にどんどん答えていきたいと思います。質問は Twitter やインスタで受け付けていますので、皆さんお気軽にご連絡ください。あやこ@stanford です。それでは今日の質問に行きたいと思います。なぜ子育てをしながら今スタンフォードに行くのかという質問なんですけれども、3つ理由があります。1つは研究者になりたいから。2つ目は留学生に対しても資金援助をしてくれるから。3つ目は子どもの教育環境がいいからです。それでは最初の理由です。研究者になりたいからということなんですけれども、私はもともと国連組織で6年間ほど働いていました。ただ、研究の道にもともと興味があったので、2020年7月から去年の2021年5月まで、カリフォルニア大学バークレー校で公衆衛生学とデータサイエンスの修士を勉強していました。2年分の単位を1年間で取らなければいけない、非常にハードなスケジュールだったんですけれども、子育て以外はもう毎日勉強と研究という日々を送っていました。その結果、自分の書いた論文が、国際ジャーナルに掲載されたり、あとは国際学会で発表することができました。そうした成果を認められて、今回、スタンフォード大学の博士課程に合格することができたのかなと思っています。で、その修士課程で勉強した、研究した内容をですね、博士課程で続けたいと思っていまして、具体的にはアフリカなど開発途上国における大気汚染濃度をですね、衛星データやデータサイエンスの手法を使って推定し、そういった大気汚染が人々の健康にどう影響しているのかというのを研究したいと思っています。では、2つ目の理由、留学生に対しても資金援助をしてくれるという点についてです。私はバークレーで修士を取りましたので、博士課程もそのままバークレーに行くことを考えました。大好きな学校ですので。けれどもバークレーは公立校ということがあって、留学生に対しては、資金援助を行っていないということでした。つまり、学費だいたい年間400万円ぐらいするんですけれども、それを3年から5年間払わなければいけないということだったので、ちょっとそれは金銭的に難しいと思って諦めました。で、ところがスタンフォード大学今回、合格できた学部のホームページにはですね、留学生も含め全ての学生は5年間資金援助しますとはっきり書かれていましたので、これは素晴らしいと思って応募し、運よく合格することができました。最後の子どもの教育環境についてですが、スタンフォードが位置するパロアルトという都市はカリフォルニアでも1、2を争う、学区の教育水準レベルが非常に高い地域です。で、なので住もうと思うとすごく人気で、家賃がだいたい$5,000、2ベッドルームで$5,000ぐらいします。日本円、今のレートでだいたい65万円ぐらいですね。で、ただそのスタンフォードに通うことで学校提携のアパートや学生寮に住むことができて、家賃も2ベッドルームで$2,500ぐらい、だいたい33万円ぐらいで住むことができるので、それでもすごく高いんですけれども、その子どもの教育環境を考えると博士課程に行くメリットもあるなと思って今回進学を決めました。ということで、だいぶ年齢も重ねている私ですが、9月からスタンフォード大学で博士課程を始めようと思っています。他にも皆さん何か質問がありましたら Twitter やインスタで受け付けていますので、お気軽にご連絡ください。またこの YouTube のチャンネル登録もぜひお願いします。それではありがとうございました。